はい、おはようございます。今日はですね、飛騨川漁協管内の黒川に来ました。はい、今日はですね、私仕事がですね急遽夜勤になったので、ちょっと昼間、時間が、空いたのでちょっと来ました。今はですね、もう時間が、10時40分ですね。そんなに釣る時間はないのですが、2時から2時半頃まで、4時間ぐらいですか、4時間弱、釣りができるので、ちょっと楽しみたいと思います。楽しめるのかどうかは分かりませんが、ここはですね黒川の、これなんていう橋かな、はがら橋、友釣り無双のね、小沢剛くんがちょこちょこ、紹介しているポイントでもあります。小沢剛名人ほどね、釣れることはないですが、ちょっと頑張ってやってみたいと思います。はい、タックルですが、今日も下野のスピリットタイプ RV 9メーターで、水中糸がバリバスのハイブリッドメタマックスネオ01008でやろうと思ったんですが、仕掛けをセットしていたら01だったので、まあ、とりあえずそのままやります。中ハリスが1号のフロロで、今日は、ウレタンゴム背張りでやります。針はですね、とりあえずギブ7半4本怒り、とりあえずこれでスタートしてみたいと思います。スタートは10時45分ですね。とりあえずですね、この橋の下この辺からちょっと始めてみます。おいきなりかかった、いきなりかかったよ。なんだこれ、なんかウグイっぽくない、あゆかな、あゆや。ちょっと小さいですね、痩せてますねやっぱり白っぽいし痩せてますね増水が長かったのでね、お盆からの、まあ8月、お入れ明かりやんか、どういうことよ。どういうことですかこれ。あ、バレた、なんだよ、魚いますね。これはかなり期待ができるのかな。俺、何これ、落とした瞬間に来たよ、どういうことよ。おい、あー、バレた、今ちょっとね引き抜き失敗しました。もっと強引にやった方が良かった。ちょっとあまりにも簡単にかかりすぎるのでびっくりしまして、もうちょっとね慎重にスタートはやらなきゃいけないですね。おお、来たよ。なんか溜まっとる感じやね、ここ群れかな。ほら、よし、とりあえず黄色いね。なんかちょっと結構傷があるね、なんか何やろ。小さい群れやね。
これ小さいね。おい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 、どこ行った？危ない危ない危ない。あ、小さくなかった。20センチ21ぐらいあるか。なんでこれがかかった時に小さいと思うのかがわからんな。でもね、全然引かんかったです。これまあ今日はね、あまり時間がないので、4時間か4時間弱ぐらいですかね、をかかった。まあ時速5の20匹ぐらい、20匹釣りたいですね。ちょっと団子、まあ、この前の土日もですね、飛騨川漁協管内のですね、河内川と赤川っていう川で釣りをしたんですが、やっぱりまだその時はね、まだもう水も高くて、もう川ももう真っ白けで、本当かなり苦労してね、本当あんまり釣れんかったです。で、その時に比べるとやっぱり今日はだいぶいいですね。ひょっとしたら深夜化パターンですかね。で、今日はですね、もう本当久しぶりの8月8日以来の猛暑日となる予報です。なのでどんどん暑くなってこればですね、結構これ活性がね高くなってね、これ楽しい釣りができるんじゃないでしょうかね。まあ今日明日そして今週末ですね、今週末は結構ね楽しめるんじゃないでしょうかね。ただですね、日曜日ですね、8月の29日今日29日ですか、日曜日ですね、この日はですね、網が解禁します。で、網はですね、白川に友釣り専用区が数箇所あるんですが、それ以外ですね、ここの黒川も赤川も田淵も三味川も全線、網が解禁します。ちょっと残念ですけど、ちょっと上の背に移動しました。おお、来たね。言い方？まあおとりサイズ20センチぐらい。ちょっと痩せとるね、黄色いけど。おお、来たね。やっぱりこういうとこやね。おお、危ない危ない。まあこの砂岩筋結構いい感じですね。黒い石もそれなりにありますし、ちょっと川底の色もね、色が濃いので、うん、こういうとこをちょっとね狙い目ですね。ちょっとこういうところでやってみますね。
うん、かかったかかった、久しぶり。口がかりか、久しぶりにかかったんですけどね、これでかいですね。23ぐらいありますね。目にかかりました。おお、これいいあたりやったね。ほら、来た。よー、走るじゃん。よー、引くね。おい、そっち行ったら草があるよ。草があるよ。草があるよ。ほら。そんなにでかくはないけど。よーしね。もう来たね。横出しでかかったね、今。おー。なんかやたら引くよ。おお、どういうこと。でかいのかい、でかいのかい、あんた。えらい引くよこいつ。でかいのかな。でかそうやね。そんなにでかくないか。そんなにでかくないか。やたら引くね。めっちゃ走るね。おら、でかくないよ。けどやたら走るね。このサイズ、まあ20センチ21ぐらい、やたら走るね。まあ海産系ですね、これは。まあ海産と湖産と、まあほぼほぼ半々ぐらいで放流しているんでね、この飛騨川漁協は。で、まあほぼほぼ湖産の方がね早く釣られちゃうので、まあ海産の方がねあとあと残ってくるので、まあ後半型のねこの海産アユなんですけど、やっぱりね、あの県漁業センターのこの海産系 F1 ってね、あの長良でもそうですし、この前の助地川でもねそうだったんですけど、走るんですよね本当に。あと当たりもすごいし、走りはね本当強烈ですよね。かかった？エビ？かかっとるわ。これちょっとかかりどころが悪いな。あー、しっぽかな？なにこれ？またよう走るし、しっぽやね。やたらよう走るわ。ほら、ほら、
違うか、来たね。ちょっと石に噛んどった、危なかったね。これこの走りですよ、これね、どういうでかいのかと思うと21センチぐらい、これも同じような感じじゃないですかね。で一気に対岸まで走っていきましたよこれ。でなかなか寄せれない、これもう何これ。でかいのかどっちよ。抜いたれ、ほらほら、まあでかいって言えばでかい。でかいと言えばでかい。22かで細長いで、この海産系のですね特徴、尻尾がねこれやたら長いですよね。こういう鮎ってものすごく走ります。この尻尾の長い鮎、この海産系の、これ海産系 F1 パワーって言いますかね。ながらもこういう感じですよね。どれ来たよ。ちょっとカニ横やね。今カニ横がちょっと割とうまくいっとるね。たまたまやけど。これはもう主導権取られる前にもう私が握りましたんで、これは大丈夫です。あれ、だ。ちょっとセバリ外します。ちょっとノーマルでね、ノーマルでちょっとやってみようかなと思います。よし、もう一丁カニ横。もう一丁。おら、おら、おら、来た。おら、来た。やっぱり横の動きはね、ほんと反応が早いですね。これは小さいか。これは大したことないな。出したことないっていうわけでもないか。あ、まあまああるね。でもお黄色いね。おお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 、勝った勝った。今もう横滑りでかかったね。横出しで、あ、尻尾だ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 、大変だ大変だ。もうどんどん走ってちゃうよこれ。もうブチングカントと。2時半まであと20分。これちょっと写真撮ろう。
いい当たりやね。タイガーも出してたよ、これ。おお。おお。いや、でかいか。でかいよ、割と。でかくないか。ちょっと活性が上がってきたような感じがしますね。どれねえ、連発ですよ。これもいい方よ、これ。いい方よ、これも。多分いい方かな。どうやろ、いい方じゃないけどいや、もうこの走り当たりと引きがね、ほら来た。あお、ちょっと今のは焦りすぎやわ。焦らんでもいいのに。おお、かかったかかったかかった。もうこれで最後にする、最後にする、最後にしたいから絶対にバレないでね、絶対にバレないでね、最後にするから絶対バレないでね。おりゃ、よっしゃ、はい、これでもう最後にします。まあ最後はね、ブリブリ来たーっとね、言いたかったけどブリブリは来ませんでしたけど、すごく楽しめました。はい、今日の釣果です。短時間でしたけど、まあまあ釣れたんじゃないでしょうか。はい、今日は黒川のですね、この羽柄橋っていうのかな、名前が読み方は分かりません。